皆さんおはようございます。キノチューブです。今日は8月の10日、庭のプラ船の報告をします。この前ですね、八王子の祭りがありまして、裕次郎が金魚すくいをまたやりたいというのですくったのがこの中に3匹ほど入っています。3日ほど経つのでそろそろダメなら落ちるかもしれないとは思ってるんですが、今回はなんかどうやら良さそうな気もしますね。真ん中で泳いでる小さいのが1匹袖です。で、この前の投稿の時にニジマスが泳いでるというのを言ったんですけれども、先日8月の5日の日に、死んでいました。逆に言うとちょっと暑い日が続いたのでそれで落ちたんだと思うんですが、逆にその8月の上旬までこのプラ船で生きててくれたということですね。というような状況でございます。あと川魚は元気に、泳いでますね。はい、じゃあ今度メダカの方、あ、これスイカが大きくなってます。メダカの方のプラ船なんですが、こちらは相変わらず、稚魚がですね、泳いでるプラ、発泡スチロールのプラ船です。でこちらがメダカのプラ船なんですが、ビオトープっていうんですかね、ビオトープ風なんですが、それ自体は結構いい感じになってきたんです。気温、こちらの水温は、この前暑い日で、測ったら 31.7 度なので、暑い時で32度ぐらいまでになる感じですね。ただ昨日は非常に猛暑で、山梨で39度まで上がったって言ってたので、もう少しこのプラ船も水温が上がったかもしれません。でエビはホームセンターの店員さんがエビは、あ、ここに小さいメダカの稚魚が1匹いましたね。川エビは水温が低くないと生きていられませんよって言ってたんですが、エビは元気に生きてますね。あ、メダカもちょっと泳いでますね。結構水温が高くなったので落ちたかなと思ったんですが、泳いでおります。で稚魚もそんなに、なんかすぐにいなくなるっていうわけじゃなくて、何日かは泳いでるんですよね、入れて。で気がつくとなんかいなくなるみたいな今までの感じです。今回は何匹か入れたのがまだところどころ泳いでるんですが、数が減ったのかな、どっかに隠れてるのかなっていうような感じでございます。ということで、暑い盛り8月10日の、プラ船の報告でございました。あ、それでいろいろ投稿、メダカがいなくなる理由としていろんな投稿をいただきましてありがとうございます。まずヤゴですね。ヤゴなのか、それともゲンゴロウ、それから川エビが食べたんじゃないか、それから水温ですね。これが考えられます。でヤゴはもう破化したというのでいないだろうということで、この小さいメダカの稚魚を入れて、見てる。あ、こっちにもいますね。まだ生きてはいるみたいですね、メダカの稚魚は。食べられずに、まあこんだけもう数日は経ったので、食べられるんだったら全部食べられちゃうとは思うんですね。あとは水温も昨日が猛暑だったので、水温が高くて落ちるんならもうこれで落ちててもおかしくないと思うんですが、さてこれは何だったんでしょうか。ヤゴかゲンゴロウかっていうところでしょうかね。
はい、ということで、8月の上旬のご報告でございました。どうもありがとうございました。